皆さん、こんにちは。今日は仕事と休みの話をしたいと思います。日本人は仕事を休むとき、よくすみませんと謝ってから休みます。悪いことをしたわけではありません。それなのになぜ謝るのでしょうか。今日はこの休めないの裏側を一緒にゆっくり見ていきましょう。1、使われない有給休暇。朝の駅を想像してください。スーツを着た人たちがホームに並んでいます。その中の一人は、昨日の夜から熱があります。でも、会社に向かっています。日本では、これは珍しくない風景です。不思議だと思いませんか？働く人は、お金をもらいながら休める有給休暇を毎年もらうことができます。正社員だけではありません。パートやアルバイトの人ももらうことができます。意外と知られていなくて、私もあるの、と驚く人もいるくらいです。働かなくても、その日の給料がもらえる。考えてみると夢のような仕組みです。それなのに、この夢のような休みが、日本では使われずに残っています。日本では1年に平均で約18日もらえます。でも、使うのは約12日です。つまり休みの3分の1は使われないまま消えてしまうのです。しかも日本の有給は2年経つと消えてしまうルールになっています。いつか使おうと思っているうちになくなってしまうのです。国の調査では有給を使った割合は約 67% でした。実はこれでも過去最高です。世界と比べるとどうでしょうか。ある調査で日本は最下位でした。2位の国でも取得率は 80% を超えています。日本だけが 60% 台です。さらに、半分以上の人が休むときに悪いなと感じているそうです。皆さんの国では、休みを取るとき、どんな気持ちになりますか？数字だけを見ると、日本人は休みが嫌いなように見えるかもしれません。でも、連休の新幹線や空港は、毎年旅行の人でいっぱいになります。日本人も本当は休みたいのです。でも、休めません。この休みたいのに休めないの間に何があるのでしょうか。2、人手不足と職場の空気。まず、会社が休むなと言っているのでしょうか。実は、そうではありません。有給休暇は法律で決められた働く人の大切な権利です。有給を取るとき、理由を詳しく言う必要はありません。それなのに、取れないのです。理由を見てみましょう。
国内の調査でなぜ有給を取らないのかを聞くと、一番多い答えは人手不足です。働く人の約半分が人が足りないからと答えているそうです。日本は今、働く人の数がどんどん減っている国です。どの職場も人を探しています。だから多くの職場がギリギリの人数で仕事を回しています。誰かが休むことを最初から計算に入れる余裕がないのです。小さなお店を想像してください。スタッフは3人しかいません。1人が休むと、残りの2人で全部の仕事をすることになります。だから、休みたいと言い出すことができなくなるのです。休みを取るときのやり方も少し変わっています。まず、カレンダーを見ます。忙しい時期を避けて、会議のない日を探して、職場の様子を見て、いつ休みたいかより、いつなら迷惑をかけないかを先に考えるのです。2番目に多い答えは、職場の雰囲気です。約3人に1人がそう答えます。誰も休むなとは言いません。でも、なんとなく言い出せないのです。上司や先輩が取らないから取りにくいという答えも、昔から変わらず多いです。先輩が休まなければ、後輩も休めません。休まない空気が続いていきます。あの人はよく休むと思われたくないという気持ちもあるようです。休むと、やる気がないと見られるかもしれないと心配する人もいるのです。そして、もう一つ。休んだ後が大変だからという答えも多いです。日本では、休んでも自分の仕事は誰かが代わりにやってくれません。休んだ分の仕事は、次の日、机の上にそのまま残っています。だから、休むと後が怖い。それなら出た方が楽だと考えてしまうのです。人手不足、職場の空気、休んだ後の仕事の山。理由は重なり合っています。ちなみに、使わなかった有給をお金に換えることは原則できません。使うか消えるかのどちらかしかないのに、それでも残ってしまうのです。その代わり、日本には祝日がたくさんあります。実は世界でも多い方です。自分で選んで休めない代わりに、国が決めた日にみんなで一緒に休むのです。だから連休の高速道路は渋滞し、新幹線も満員になるのですね。皆さんの職場では、休みを取りたいとき、すぐに言い出せますか？ 3. 病気でも会社に行く。ある朝の場面を見てみましょう。時計は朝6時半を指しています。体温計を見ると、38度の熱があります。頭も少し痛みます。
この時、多くの日本人が考えるのは休めるかではありません。どうやって謝ろうか、今日の仕事は誰に頼もうかと考えるのです。そして電話をかけます。すみません、ご迷惑をおかけしますと。この電話が苦手で、かける前に何度も言葉を練習する人もいるそうです。熱で苦しいのに、電話の練習をしています。少し切ない場面です。熱があることは悪いことではないのに、謝ってしまうのです。ある調査では、多くの人が体調が悪くても無理して出勤したことがあるそうです。薬を飲んで、マスクをして、満員電車に乗ります。よくある朝の風景です。台風の日の駅の写真が海外のニュースになったことがあります。電車が止まっているのに、たくさんの人がホームに並んで待っているのです。どうして家に帰らないのと、世界中から驚きの声が集まりました。オフィスで咳をしている人に大丈夫と聞くと、大丈夫ですと返ってきます。日本の大丈夫ですは、本当に大丈夫という意味とは限りません。心配をかけたくないという意味の大丈夫もあるのです。でも、よく考えると不思議です。病気の人が会社に行けば、うつります。休んだ方が、本当は会社のためにもなるはずです。それでも行くのです。面白いことに、インフルエンザの時だけは、話が逆になります。来てはいけませんと会社に止められて、堂々と休むことができるのです。休んでいいではなく、来てはいけないなら休めます。なんだか不思議ですよね。もう一つ、日本の有給には面白い使われ方があります。旅行や趣味のためではなく、いざという時のために残しておくのです。熱が出た時や、子供が病気になった時、役所に行く時のためです。有給は楽しみのための休みではなく、保険のようになっています。病院も関係しています。日本の病院の多くは、平日の昼間しか開きません。だから歯医者や健康診断のたびに、有給が1日ずつ消えていくのです。最近は、半日だけ休める半休という仕組みを使う人も多いです。朝に病院へ行ってから、午後から会社に行くという使い方です。だから、ハワイに行くので2週間休みますという人は、ほとんど見かけません。そして、旅行で休んだ人は、職場にお菓子のお土産を買って帰ります。休んでいる間、ありがとうございましたという意味のお菓子です。楽しい旅行のお土産にも、小さなすみませんが入っているのですね。
休みの紙に理由を書く欄がある会社もまだ残っています。本当は理由を書く必要はありません。それでも多くの人がしようと書きます。遊びに行きますとはなかなか書けません。そんな空気があるのです。そして休み明けの朝は、ご迷惑をおかけしましたの挨拶から始まります。休む前に謝って、休んだ後にも謝ります。2回謝る休みなのです。年末になると、会社から消える前に有給を使ってくださいと連絡が来ます。それでみんな、12月に慌てて1日か2日、休みを取ったりします。休みたくて休むのではなく、消えるから休む。これも少し不思議な風景です。子供が熱を出したとき、お母さんが何度も謝りながら早く帰る姿も見かけます。家族の病気は誰のせいでもありません。それでもすみませんというのです。皆さんの国では、有給をどんなことに使っていますか？長い休みをとって旅行に行く人は多いでしょうか？ 4. 迷惑をかけない文化。では、どうして日本では休みが保険になってしまったのでしょうか？一つは、法律の形に理由があります。少し意外な話かもしれません。日本では、病気の休みは会社ごとに制度が違うことが多いです。多くのヨーロッパの国では、病気の休みと有給休暇は別のものです。病気になったら病気の休みを取り、有給は旅行や趣味のために使えます。でも日本では、病気の時も有給を使うことが多いです。だから遊びだけには使えません。もし来月、熱が出たらと考えると、休みは残しておくしかありません。そしてもう一つ、もっと深い理由も隠れています。日本では人に迷惑をかけないことがとても大切にされています。迷惑という言葉は日本の生活の至るところに出てきます。電車のアナウンスでもご迷惑をおかけしますを毎日何度も聞きます。それくらいこの国は迷惑にとても気を使う社会なのです。子供は小さい頃から人に迷惑をかけないでねと言われて育ちます。学校には皆勤賞という賞がありました。一日も休まなかった子への賞です。熱があっても学校に来た子が頑張ったねと褒められることもありました。休まないことは日本では子供の頃からいいことだったのです。この感覚のまま大人になるとどうなるでしょうか。もう想像できますよね。会社を休むことはみんなに迷惑をかけることに感じられてしまうのです。もっと昔の日本ではこの気持ちはさらに強いものでした。
昔の日本の会社は家族のようなものだとよく言われていました。一度入った会社で定年まで働くのが当たり前だった時代です。会社は一生面倒を見てくれて、その代わり自分の時間は全部会社にあげるのです。そんな関係の中では、休むことは裏切りに近かったのかもしれません。それに日本では昔からよく働くこと自体が美しいとされてきました。勤勉という言葉があります。真面目に休まず働く人を褒める言葉です。働くことが目的で、休みはそのための準備です。順番がそうなっているのです。休むために働くのか、働くために休むのか。皆さんはどちらですか？さらに歴史を見ると、日本は長い間、米を作る社会でした。田植えも稲刈りも、村のみんなで一緒にやる仕事でした。一人が抜けると、みんなが困ります。誰も抜けられません。みんなと同じように働くことが、何百年もの間、生きるためのルールでした。その頃の休みは、お正月と夏のお盆とお祭りの日くらいだったと言われています。自分の好きな日に休むという考え方自体が、日本では新しいものなのです。会社は村ではありません。でも、この感覚は今もどこかに残っています。みんなが働いているのに自分だけ休む。それが悪いことに感じるのです。ここで、すみませんという言葉のことも少しだけ考えてみましょう。日本人はこの言葉を謝るときにもお礼を言うときにも使います。プレゼントをもらってもすみません。道を教えてもらってもすみません。あなたに手間をかけさせてごめんなさいという気持ちがいつも先に来るのです。休む時のすみませんもきっと同じところから来ています。迷惑をかけたくない、かけたらまず謝るが体に染み込んでいるのです。休む時にすみませんと謝るのはこの長い歴史の小さな印かもしれません。皆さんの国ではみんなと同じはどれくらい大切ですか？ 5. 国が変えた休みのルール。でも、この風景は今、少しずつ確実に変わり始めています。2019年に国はルールを変えました。新しい決まりはこうです。会社は働く人に1年に最低5日、必ず有給を取らせなければなりません。守らない会社には罰金もあります。かなり本気のルールです。少し不思議な話です。休みは権利なのに、義務にしないと取れないのです。休んでくださいと国にお願いされる国は、世界でも珍しいでしょう。
それでも効果はありました。数字が動き始めたのです。10年ほど前、日本の有給の取得率は 50% 以下でした。半分以上が消えていたのです。それが今では約 67%。少しずつですが、確実に増えています。国は 70% という目標を立てています。もう少しで届きそうな数字です。学校も変わり始めました。皆勤賞をやめる学校が増えているのです。熱があっても学校に来るのは頑張りではないと考えられ始めたのです。ある県では1年に3日まで学校を休んで家族と過ごせる制度も始まりました。平日に家族で旅行をしても欠席にならないのです。少し前なら考えられません。会社の中にも小さな変化の印が見え始めています。病気のための休みを有給とは別に作る会社が出てきました。これなら有給を保険にしなくて済みます。旅行に使えるようになるのです。具合が悪い日は家でゆっくりしてと言える会社も増えてきました。ただ、小さな会社ではまだ難しいところも多いようです。この流れの中で、働き方改革という言葉も生まれました。働く時間を減らして、休みを増やそう。国全体でそう言い始めたのです。そして、一番大きな変化は、若い世代の考え方かもしれません。今の若い人たちは、会社を選ぶとき、給料だけを見ていません。休みを取りやすい会社かどうかを真剣に調べてから選ぶのです。転職も今では珍しいことではなくなりました。会社が家族だった時代は少しずつ終わりつつあります。休みやすさはその分だけ増えていくのかもしれませんね。金曜日の夕方、若い社員が月曜は休みますとさらっと言います。誰も嫌な顔をしません。そんな職場も少しずつ増えてきています。平日の休みには特別なご褒美もあります。どこも空いているのです。人気のテーマパークも温泉もレストランも平日なら並びません。この気持ちよさを一度知った人はまた有給を取りたくなるそうです。外国から来た働く人が増えていることも職場の休み方を変え始めています。休みは権利でしょうと自然に言う同僚が隣にいると空気は少しずつ変わります。国も会社も学校も少しずつ同じ方向に動き始めています。ちゃんと休む人がいい仕事をする。そんな考え方が広がってきたのです。もちろん変化はまだ途中です。今日も熱を出して働く人がいます。
すみませんと謝って休む人もまだまだたくさんいます。でも考えてみてください。休むことは逃げることでしょうか。ゆっくり休んだ人は次の日いい仕事をすることができます。休むことは仕事を止めることではなく、続けるための時間なのです。もしあなたがいつか日本で働くことになったら、最初は驚くかもしれません。でも、この動画を見たあなたは、もう知っています。あれは冷たさではありません。迷惑をかけたくないという優しさが、少しこじれた形になっているだけなのです。日本人がすみませんと言わずに休める日はいつか来るのでしょうか。皆さんの国ではよく休む人はどんな風に見られていますか？ぜひ教えてください。あなたの国の休み方を聞いてみたいです。今日も最後まで見てくれてありがとうございました。お疲れ様でした。皆さんの感想や経験もコメントで聞かせてもらえると嬉しいです。視聴者の皆さんへのプレゼントやお知らせは概要欄にまとめてあります。よかったらグッドボタンとチャンネル登録で応援してもらえると嬉しいです。それではまた別の動画でお会いしましょう。